よっしゃ。おはようございます。本日は氷川国際マス釣り場さんに来てます。ただいま朝の7時半過ぎくらいなんですけれども、すでにお客さんたくさん入ってますね。8時から会場ということで少し待ってるんですけども、今日は釣りとあとバーベキューしていきます。いい肉用意したんで、ぜひ最後までご視聴いただけたらと思います。アルビノは入ったから。よっしゃ。
いや、狙って釣りましたね、今。いや、結構嬉しいですよ。残るて 1.8g で、ふわーっと漂わせたら、すごい勢いで打ってきました。料理をしていきます。今日の針葉樹の強火感、本当半端ないですね。広葉樹にも速攻火がつきました。暑くて喉が渇いたので、パック風に一気に朝日スーパードライで乾杯します。今日は黒毛和牛のリブロース焼いていきたいと思います。シリアウスの IPA、前回の動画でも購入させていただいたんですけども、すごく美味しかったので、ちょっと違うやつをまた買ってきました。開けていきます。お酒は正直者ですよ。IPA なんで結構苦いかなと思ったんですけど、程よい苦さですっきりとした味わいですね。夏に最高のビール。休ませている間に夏のちゃんちゃん焼き作っていきたいと思います。
ナダのビールですね。オーシャンっていう洒落たデザインで、これいただきます。いただきます。うわっ、肉に合う高いビール飲んできます。トロトロです。まだなんかこれもうまい味噌バター最高。このマスのちゃんちゃん焼き、もしかしたらちょっとさっきの肉よりうめえかもしれない。うわ、これね、過去一おすすめ。味噌バターと野菜と魚、マジうめえなこれ。100点。ほんと美味しいよ。